深夜のお悩み相談室。今回はいびき治療を専門としているスリープメディカルクリニックによく寄せられるいびきのお悩みについて答えていきたいと思います。付き合って8ヶ月の彼氏がいます。普段は優しくて愛情もたくさん伝えてくれる彼氏なのですが、夜眠る時の彼のいびきがうるさすぎるのが問題で、そのことでトラブルになることが多いです。いろいろと改善方法を調べ試してみたものの、結局改善には至りませんでした。今後、もし他にも試して改善できないのなら、一生眠るのをやめるべきだとも思っております。何か良い解決策はありますか？